ワークザクザクです。今日も作業をしていきます。最後までご覧ください。今日は洗面所の床掃除です。モップをかけたり、雑巾で拭いたりしていますが、汚れています。ネットでキッチンマジックリンとメラニンスポンジで汚れが落ちると知ったので、やってみます。ビニールテープを貼って、本当に落ちるのか確かめてみます。落ちなかった時はここで終わりです。落ちそうです。メラミンスポンジに汚れがついています。洗剤の泡も汚れてきました。カメラの場所を変えます。左右で違いがはっきりしています。汚れが落ちると分かったので、作業を続けます。作業を続けて、床に凸凹があって、汚れが落ちにくいことがありました。ダイソーのエアコンフィルターのスポンジが使えるとひらめきました。よく落ちています。
最初にエアコンフィルターのスポンジでこすった後にメラミンスポンジで仕上げをすれば楽じゃないかと思いつきました。やってみます。思った通り、よく落ちます。仕上げをメラミンスポンジでします。最初の頃より10倍ぐらい楽になりました。水拭きをして終わりです。綺麗になりました。